昨日滋賀県で行われた全国中学駅伝、男子は会津美里町の高田中が県勢24年ぶりとなる8位入賞を目指して初の全国大会に挑みました。駅伝日和となった全国中学駅伝、ここ滋賀県で間もなく号砲の時を迎えます。駅伝の中学日本一を決める全国中学駅伝、全国から男女49チームが出場しました。まずは6区間18キロをタスキでつなぐ男子のレース。会津美里町の高田中が8位入賞を目指し、初の全国大会に挑みました。エースが集う注目の1区を任されたのは、3000メートルトラックで8分台の好記録を持つ白井光成。1区はその速い人がいっぱい集まるところなので、その自分も負けないぞって気持ちで走りました。1位とわずか2秒差、区間5位の力走でチームに勢いを与えます。たすきを受けた2区の鈴木も粘りの走りで5位をキープします。3区で主将の横山、4区の大橋も懸命な走りを見せますが、13位まで順位を落とします。それでも5区で馬場が順位を3つ上げ、再び10位に浮上。第6区に残り100メートル、入賞圏内の8位と9秒差でたすきをつなぎ、いよいよ最終6区へ。6区は横山監督も信頼を寄せる斉藤真奈と、レース前応援に駆けつけた保護者を前に、絶対に8位以内でゴールすると活躍を誓っていました。チーム一丸となって、こういい順位で僕に回してくれたんで、自分が落とす、その順位を落とすわけにはいかないと思って、最初からガツガツいきました。ワンチーム高田、チームの思いが詰まったタスキを胸に順位を上げていきます。そして斉藤は区間3位の走りで7位でゴール。県勢として24年ぶりの入賞を果たしました。福島県の最高が3位だったんで、それを抜きたかったっていうのはあるんですけど、でも入賞できたんでとても嬉しいです。やっぱり勝因ってどういうところですか？子どもたちの頑張りだと思います。練習休まずに積み重ねた結果がこうやって出たんだろうなと思いますので、本当に子どもたちを褒めてあげたいと思います。高田中特設駅伝部の歴史に新たな1ページが刻まれました。一方、女子のレースに出場したいわき市の勿来一中は懸命な走りを見せましたが16位に終わりました。